ラボにある機材や薬品ってぶっちゃけいくらくらいするんだろう。ふとそう思ったことはありませんか？今回は実際の実験室にお邪魔してその値段を解説していきたいと思います。ご協力をしていただいたのはラボの立ち上げ支援や企画をされているバイオテックラボ社の根岸さん。立ち上げ時に行うべきことや実際の費用感についてお話を伺ってきました。本日はどうぞよろしくお願いします。バイオテックラボ根岸です。よろしくお願いします。今日は川崎市殿町にあるこちらの施設にお邪魔しましたが、ここは何の部屋ですか？ここは実験したいけど自社にラボがないというお客様向けのレンタル実験室になります。ラボの新設には費用や手間もそれなりにかかりますので、そういったものを抑えて手軽に実験できる施設になります。どういった実験ができるんでしょうか？細胞培養エリアと微生物細菌エリアの2種類の部屋がありまして、ライフサイエンス系の実験は一通りできるような設備は揃っています。私も理系で学生時代はこういう実験室で実験をしていたんですが、正直物の値段まではあまり知らなくてですね、こういうピペットっていくらくらいするものなんでしょうか？メーカーによって差はありますが、1つ3万円から5万円くらいはしますね。ということはこの部屋にあるだけで50万円から100万円くらいはするんですね。これ他にこの部屋の中で実は高いものってありますか？そうですね。こちらのフリーザーですとマイナス20度のものとマイナス80度のものがありまして、一般的に冷蔵庫って5万円から10万円、高くても20万円くらいのものが多いですが、こういった研究用のものだと100万円から200万円くらいはしますね。あと実験室にある顕微鏡や安全キャビネットは数百万円するものもあります。顕微鏡もそんなにするんですね。この広さの実験室を作ろうと思うと一体おいくらぐらいかかるんですか？工事も合わせてになりますが、だいたい6000万以上はしますね。それはすごいですね。じゃあそんな一般的な実験にそれぐらいかかってるんですね。じゃあ特殊な解析や分析を行うとなるとさらにお金がかかりそうですよね。そうですね。実際に解析装置や分析装置を置いたオープンラボもご用意があるので、そちらもご案内しますね。ありがとうございます。ここがオープンラボですね。はい、サンプルを持ち込んで高度な分析や解析ができます。値段のことばかり聞いて申し訳ないのですが、この部屋の中で一番高いものはどの機材ですか？そうですね。このセルアナライザーとセルソーターですかね。これは何をする装置なんですか？セルアナライザーは細胞の解析を行う装置で、セルソーターは目的の細胞を取り分ける装置になります。これはいくらくらいするものなんでしょうか？一つ6000万円くらいはしますね。6000万ということは2つで1億2000万円ってことですよね。そうですね。近くにいるのが急に怖くなりました。丁寧に扱わないといけませんね。ここからはラボの立ち上げに関する流れについて根岸さんにお答えいただきます。まずラボを立ち上げたいと思った時、何から始めればいいんでしょうか？ラボ新設の流れはこちらの8つのステップになります。まずはラボの目的や必要な企画、規模などを明確にしていただく必要があります。これがあやふやなままレイアウトや機材の種類を先に考えるというお客様がいらっしゃるのですが、前提の部分をしっかり整理しておかないと後々取り返しがつかなくなってしまうので注意が必要ですね。ラボの新設はまずは行き先候補の選別から始まります。細胞や微生物などを扱って生物学的な実験を行う場合、通常のオフィス用途の物件を借りることはできないので、研究用途として使える物件選びが必要です。不動産屋さんに問い合わせたり、ご自身で探したりすることもできるのですが、なかなか骨が折れる作業になると思います。理化学装置の電力、給排水、空調の情報が不可欠で、他にも装置の扉開閉時の動線、機器の必要理覚、熱源装置に隣接する装置への気配り、エアコンの風を考慮した天秤の配置など専門的な知識と経験を要します。こういった事前知識をつけて準備をした上で、機器の選定やラボのレイアウトの作成に移ります。実際ラボの新設にはいくらくらいかかるんですか？いろんな条件によるのではっきり言えませんが、500平方メートルくらいの中規模だと数千万円、1000平方メートルの大規模施設だと数億円かかることもあります。どのくらいの期間がかかるんでしょうか？
物件が決まってから中規模だと3、4ヶ月、大規模施設だと1年前には物件を決めていた方が良いと思います。新設を検討されているお客様からよく聞かれることは何ですか？そうですね。よく聞かれるのは値段やスケジュールに関することが多いですかね。また新設は工事業者、メーカー、行政、物件のオーナーなど様々な方が関わるので、余裕を持ったスケジュールが大切になります。なるほど。自分だけで立ち上げるというのはかなりハードルが高そうですよね。そうですね。またラボ作りをする上で一番大切なのは、研究者が安全に実験を行える環境を整えることです。弊社では各種法律や決まり、安全基準に基づいたラボ作りを行っています。ラボの新設でお困りの際は、ぜひバイオテックラボにお任せいただければと思います。まずはレンタル実験室から始めてみるという選択肢もありますもんね。そうですね。では、この動画は以上になります。本日は川崎市殿町にあるバイオテックラボ社にご協力いただきました。根岸さん、ありがとうございました。ありがとうございました。バイオテックラボ社が研究環境の提供や相談に乗ってくれることで、研究者の皆様の様々な課題を解決し、ひいては研究業界全体の発展に貢献されていると思います。この動画がいいと思った方は、グッドボタンとチャンネル登録をお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。